おつかばちゃんです。いきいき、ご視聴いただきありがとうございます。今月もカバーオールニュースのお時間がやってまいりました。本日は2023年12月度、2024年1月度の月間獲得数値、大阪で方針発表会開催をお知らせします。獲得数値とは、売上保証営業不要を掲げる大吉カバーオールの営業マンがフランチャイズオーナーさんのために獲得してきたお仕事の金額です。例えば獲得金額が100万円であれば、毎月の売上が100万円になるお仕事との年間契約をゲットしたということになります。本当に売上保証できていると思った方はグッドボタンで教えてください。それでは早速行ってみましょう。まずは2023年12月度の数値発表です。新規のお客様を開拓する営業マンがいただいた獲得金額は7,035,853円でした。そして既存のお客様からいただいた追加契約獲得金額は2,707,141円でした。その他増額や追加などすべて加算した全社の総獲得金額は1,100,045円でした。5加盟オーナー1名の売上平均がおよそ80万円なので、およそ14名分の売上を確保しました。そして残念ながらキャンセルされたお客様は120件で322,587円でした。12月度に新しくカバーオールと契約していただいた新規加盟オーナーさんは8名、研修にご参加いただいた方は5名でした。はい、お邪魔します。営業不要売上保証のお掃除フランチャイズ、大吉カバーオールの加盟オーナー大募集中です。詳細は概要欄から。事業継続率ナンバーワンのフランチャイズがここにあります。続きまして1月度の数値発表です。新規のお客様を開拓する営業マンがいただいた獲得金額は651,6633円でした。そして既存のお客様からいただいた追加契約獲得金額は3,628,001円でした。その他増額や追加などすべて加算した全社の総獲得金額は1,071,4716円でした。5加盟オーナー1名の売上平均がおよそ80万円なので、およそ13名分の売上を確保しました。そして残念ながらキャンセルされたお客様は84件で257,1195円でした。1月度に新しくカバーオールと契約していただいた新規加盟オーナーさんは7名、研修にご参加いただいた方は9名でした。地区別の月間獲得金額について2ヶ月分の表で発表したいと思います。カバーオール拠点は全部で11拠点、お住まいの地域をぜひチェックしてみてください。それではいきます。せーの、ドン。お住まいの地域はどうでしたか？少しでも気になった方はぜひ概要欄のリンクから資料を請求してみてください。次のニュースです。カバーオールでは毎年既存オーナーさんが集まるイベントを定期的に開催しています。1月13日土曜日、大阪エリアの方針発表会が開催されました。方針発表会はオーナーさんが集まるイベントの中で最も重要な集まりで、本部からの方針、理念共有や先輩オーナーさんの体験発表があり、事業の方向性を揃えることはもちろん、他のオーナーさんとの交流を通して現状把握やモチベーションの向上につながっています。オーナーさん、加盟検討者の方、業者の方がおよそ300名参加され、とても盛り上がりました。今後もバーベキューや交流会など様々なイベントが開催予定です。加盟検討の方は実際のオーナーさんとお話しする機会になるので、ぜひご参加ください。今月のカバーオールニュースは以上となります。オンライン説明会、来社しての面談、イベント参加など、加盟に関する相談は随時受け付けております。概要欄のリンクからお気軽にお問い合わせください。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。